からカフトツをついた。貴様もレイと同じ苦しみを味わってみろ。助けてほしくばユダの居場所を言え。ブルータウンだ。行ったぞ。助けてくれ。お前も自分の愚かさを噛みしめる必要がある。そんな あんまりだ。レイ、聞こえるユダの嘲笑う声が。なぜここに。お前が口を割ることは分かっていた。お前に本当のことを教えてゆくほど俺は愚かではない。なあ、己のために俺はこの靴を殺してやる。殺してやる。愚か者が、お前の腕で俺に勝てると思っているのか。俺が使うのはなんと六星剣のうちの一つ、なんと降格剣。そのあまりに速い剣ゆえ、衝撃は背中に突き抜けるのだ。おらはレイ、そうか、俺は気を失って。マミヤはお前の苦しむ姿を見ておれんのだろう。俺はこのまま死んでゆくのか。いや、まだ方法はある。トキ、まさかあの方法を。ある飛行をつくことで少しだけ命を伸ばすことができるが。それではしかし、その飛行をつけば体の痛みは数倍になる。その苦痛によりこの場で発狂して死んでしまうかもしれんのだ。だが今すぐこの苦痛から逃れる方法もある。間宮さんから託された薬、死だ。選ぶがいい。強制はできない。お前自身の決めることだ。
俺がどちらを選ぶか、お前たちには分かっているはずだ。レイ。分かった。ラオウがついた飛行、心血臭に対応する飛行は一つ、人類大、うん、ユダ、レイか。あまりの苦痛に白髪と化したか。レイ、マミアを離せ。そして俺と勝負しろ。貴様はこの女への思いだけで生きているに過ぎん。だがその思いも無駄に終わろうとはな。何？いいか、よく聞け。この女はすでに視聴性を見ているのだ。何？マミヤが？疑うのならマミヤに聞いてみるがいい。マミヤ。どうだ、己の思いが空回りに終わった味は。マミヤ、どこまでの悲しき思い。ならばお前のためだけに死ぬ男が一人ぐらいいてもいい。レイ。そうか、ならば今日こそ決着をつけてやろう。俺は貴様を血祭りにあげる日を待っていた。俺は妖精の湯だ。何の規約もなしにここに来ると思っているのか。何？何をした、ユダ。この村の豊富な水を利用してやったのよ。貴様、ダムを。なんと水長剣の奥義はその華麗な足の動きにある。この水では自由に動くことはできまい。レイ、ダムのことは俺に任せろ。お前はユダを。剣、すまん。今貴様は羽をもがれた水鳥、この俺の手で哀れに醜く死ぬのだ。ユダ、妖精は二度と輝かぬ。欲しい、お前の血が、お前の血で化粧がしたい。ユダ、血化粧は自分の血でするがいい。
Ow!